はい、どうも船枝です。今回ですけれども、先ほどですね、ピックアップ最強の爪でコイン稼ぎということで、動画を撮りました、投稿させていただきましたけども、皆さん見ていただけたでしょうか。はい、ということで今回はお前がナンバーツーやということで、こちらの爪をやっていきたいと思います。で、自分スキルマックスなんですけれども、初見プレイス。スキルマン一回も使ったことなくて、どんぐらい消去するのかもわからないんですけども、やっていきたいと思います。あ、いた。ジャック・スパロウです。ジャック・スパロウが、おそらくピーター・パンの次に強いというところで、斜めライン上にいつも消すんですけども、野獣ほどの角度がないので、ジャイロが必要なのかどうなのかっていうところも、ちょっとスキルマックスで使ったことないので、両方試してみたいと思います。ジャイロありなしで、やっていきたいと思います。どうですかね、消去数4とかいくんかな。で、多分スキル発動数は野獣と同じで14だと思われます。違ってたらごめんなさい。多分左に正確なやつが書いてあると思うんですけども、まずは54コインでジャイロなしでやってみたいと思います。ピーターパンは常駐なんでね、やっぱその点でも強いですね。あとはスキルマまでね、32までで、育てやすいっていうのもあるんですね。あ、32か、意外と少ないな。6000枚平均はきつそうだね、32消去だと。自分より上手い人が使えばいけそうな気がするけど、この感じだとなんかいかなそうな気がする。あ、でも34いける、34。毎回34とか消えてくれればいけそうかなと。ジャイロ若干増えるかもね。1消去2消去ぐらい増えるかもしんないっす。あ、でも44秒で1200とかなんで、6000枚弱ぐらいいけるかな。前積む運かな、前積む運にかかってるかな。うい、ナイス。30、お、35いくよ。ちょっと浮かせた状態でやると消去数上がるんかな。30、きつい。でもタイムも出てるんで、そこがでかいっすね。よし。お、6000枚いけそうじゃん。でもスキル演出の長さ的にもやっぱりピーターパンの方が早いかなと。もうちょっと早く駆け抜けてほしいよね。消去数35とかまれに出るんで、悪くはないっすね。これで26秒3300ぐらい。32、クリックをし、ありがとうございます。4000、いやー、でも6000厳しいか。クリックをし、 OKオッケーだけど、ちょっと消去数があれですね。いや、これは待つか。うわー、隙間が隙間がもったいないな。あと1回、後半死んでますやん。そうか、やっぱこう使ってみると、やっぱりピーターパンの方が強いかなっていうのはやっぱ実感しますね。ということで次は、ジャイロ機能を使ってですね、やっていきたいと思います。まだ自分ガチャ引いてないんですけど、これプレイし終わった後にちょっと引いてみようかなと思います。はい、スキチケ回収は必須なんで。ジャイロでさ、あ、でもね、増えそうだね、ちょっとだけ。てかさ、このダンテと色かぶりすぎてない？これだったら増えるんじゃない？
若干増えるね。メリットがそこまであるかちょっと怪しいところはあるけど増えるね。今ちょっと傾けすぎたですね。傾けがかなり浅い感じになってくるかなと思います。これだとこれは33、4いけるんじゃない。35、ジャイロで一応アップするんで、ジャイロもし使うんであればね、ジャイロがおすすめなんじゃないかなと思います。消去数の安定ですね。30、どっちかっていうと多分そんな変わらんかな。若干1、2消去増えてる感じはします。でもね、大きく変わるかっていうと、まあ野獣とかとね比較するとそこまで変わらないので、変わってねえのかな。いや変わってる気はするんやけど変わってねえ気もするわごめんなさい。どっちも変わらんっていうことにしとこう。これはさほど変わらない。これでも変わらない、変わる、これは多いと思う。でも1だもんな。平均で32消去ぐらいだと思うんですけども、ジャイロを使って、あーでもなんか増えてる気もするし、まあなんとも言えないかな。平均的には上がりそうみたいな感じですね。めちゃくちゃは上がらんけど、まあ33消去とかの平均になる、1消去ぐらい平均が上がるんじゃないかなみたいな、感じの、ジャイロ性能かなと思います。でも1消去上がるだけでもコイン枚数って結構変わるんで、10何枚とか確か変わるんじゃないかな。30消去以上だと多分それぐらい変わると思うんで、だいぶでかいですね。 10よりもっと多いかもしれないですね。そこまで詳しくないんですけども、ジャイロに手こずりすぎて俺4000枚もいかなかったっす。すいません。まあどうすかね、平均自分が使った感覚だと5000枚程度になっちゃうんじゃないかなと。5000枚ちょいぐらい、5000枚強ぐらいかな。はい、という感じの、まあ、平均コイン枚数になるんじゃないかなと思います。まあ自分ジャイロそこまで得意じゃないんで、もし使うのであればジャイロなしで普通にプレイするのがおすすめと思います。はい、まあそんな感じで、ヤングジャックスパローでございました。ヤングジャックスパローじゃない、ジャックスパローです。あれ俺スキルマンじゃないの結構いるじゃん。ランピーもチェルノウォーグも、あ俺マジか、クローハウザーも違ったんや。意外とスキルマンじゃないの俺、チェルナボーグくらいやと思ったけど、マジか。1,2,3,4,5,6,7、やべえ、 8体分損してますやん。7枚プレチケがもらえるみたいな感じですね。まあ、皆さんマジでスキチケはね回収してください。まあ、3階セレボでね闇見た方なんかはこのスキチケのありがたみっていうのはまあ分かってるんじゃないかなと思いますので、ぜひねよろしくお願いいたします。まあ、今月もう新ツも来なくて、ピックアップガチャ以外はもう基本的に全力スルーでいいと思いますので、で第2弾のピックアップとかセレボはそこまでいいの来ないと思いますので、まあ、セレボは確か勇者ミッキーエミューランドルぐらいですけども、まあ、強いは強いけどそこまでの強さはないので、はい、チェルナーボーグスキル5か、スキルママで結構ある。しかも 5% 上がりだったよね今。オールがスキル5の 50% ぐらいだったんで、まあ 7% 上がりか。そうかそうか。クローハウザーなスキル7やったっけ。ランピーもスキル5ぐらいだったと思います。はい、プレチケプレチケ、プレチケ、いいね。プレチケ7枚でかいっすよね。でも俺ちょっとね全部プレチケになるのをまだ1回も見たことないんで、
ちょっと年内中にちょっとやってみたいよね。クロハザースキル3やった、やば全然スキル間じゃねえんだけど。よし、プレチケありがとうございます。ここでね、プレチケどれだけ回収できるかっていうのもでかいですよね。でかつスキチケももらえるんで、はい、という感じでスキルチケットありがとうございます。よっしゃ、はい、ということで、今回はですね、ジャックスパローをね使っていきましたけれども、皆さんガチャ、全引き、よろしくお願いします。まだ3日間あるんでね、コイン稼ぎ頑張って、はい、やっていきましょう。明日からあのイベント始まるんで、また、そこでねまたコインたくさんもらえると思うんですよ。でそこのコインもね、プラスしてですね、頑張って45万貯めて引いていきましょう。はい、そんな感じで、今回はこれで動画を終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひねチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではバイ。